よし。
うわ、楽しい。楽しいね。いいね。めっちゃ楽しいわ。俺初めてやった直火。いいな。やばい、楽しいな。うん。これ楽しいな。うわ、切れてるよ。最悪なんだけど。切れてた。最なんで切れんだろうそれ。悪。うわ、どこまでだろうこれ。じゃあ俺のもワンチャン切れてる可能性あるな。いや、全然序盤で切れてるわ。火起こし全然映ってない。マジかよ。マジ最悪。火起こし全然映ってなかったです。ファイヤースターターでやったマジ。の。はい。なんで切れんだろうそれ。出した方がいいかな。うん？修理。一回修理出すのも確かにありかもね。ね。くしょー。めっちゃすんなりいい感じだったのに。まあいっか、それは。ニカの方取れてるもんね、だって。回ってる。これ回ってなかったらマジでショックすぎるよ。回ってる。オッケーオッケー。じゃあニカの方が取れてたらニカの方がファイヤースターターでつけてるもんね。つけてる。まあ2個もいらないからいいと思います。これ使ってるやつ。あ、それいいよ。あざっす。いただきやす。あ、硬いなこれ。硬いよ。これやめよう。硬い。悔しいな。取れてなかったのは。うわ島田さん今日コット使うんですか。うん。地べた。よいしょ。うわ、焚き火だいぶできるようになってきたな。え？
しながらご飯をすはい。あ、る。まだまだだ。まだまだ。おお、楽しい。なんすかそれ。ここからちょっとしたスプーンみたいなの作る。うわ、いいっすね。ここで拾ったんですか。拾った。意外と意外と。ね。綺麗にできてましたね。ね、割りかしで。はい。くぼみもできればなお。ね、ここね。はい。それをちょっとナイフ一本。くそ楽しいな。いいっすね。ファイヤースターナーでいけない。行きました。本当すごい燃えるんですよ。これすごいですよね。いやめちゃめちゃいいと思いますよね。すごい。それにつけましたもん自分も。はい。そんな燃えるんだって初めて知りました。すごい。ありがとうございます。いやいいな。楽しい。直火楽しいです。ここいいな、直火できるって。あー、落ち着いた。いやこれありだね。めっちゃありだね。島田さん、今日お米食べます？鍋に入れてもいいしね、最後雑炊みたいな。でも全然無理せず。